忘れ物ない？あ結構いいね。実際にバラードソングだけのセットリストの感触は普段のライブと比べるとステージに立つご自身としてはいかがでしたか。それからスローコレクションに限らずファーストアルバム伝言からのコンセプトライブもいつか実現しないかな。だからもう魚はさ、皆さん持って帰って食べた方がいいよ、家で。いいよ。大丈夫だよ。持ってくから。じゃあ俺がさ、指でやるよ。100。ああいうのがさ、中国人だったりとかするんだよね。あ、いいよ、あ、いいよ、ここでいいよ、ここで。大丈夫。はい、じゃあお疲れ様です。ありがとう。
嘘